皆さん、こんにちは。5年前に私は日本からラオスに帰ってきました。ラオスに着いた初めは、もっと日本語を勉強したかったです。でも、日本語の学校はどこにあるか分かりませんでした。父はいとこに聞いてみました。そしていとこは、無料で教えている日本の学校を知っているよ、と教えてくれました。次の週、父と日本語を教えている日本人に会いに来ました。その日本人は、熱心に勉強するといいですよ、と言いました。私はすごく嬉しかったです。最初、日本語の学校に入った時、先生はすごく厳しかったです。いつも私を叱りました。授業中、もしわからないときは、この日本人に直接聞く勇気がありませんでした。だから隣の人に説明してもらいました。すると先生に叱られました。どうして私に聞かないのと言われました。私はその先生がもっと怖くなりました。問題があるときはいつも私が一番目に聞かれました。だから私はもっともっと勉強しました。その先生は日本語を教えているだけでなく、社会の知識も教えています。例えば歌を歌ったり踊ったり、日本語の文化を教えたりしています。だから私にはその先生が世界中でただ一人の素晴らしい人でした。1年後、私は日本語の能力試験 N5 を受けました。試験を受ける前にこの先生に毎週末、私たちに日本語を熱心に復習させました。最後に私はやっと合格しました。そして N4 も合格しました。今年は N3 に合格しました。私はこの先生に感謝したいと思います。以前私を叱ったのは、私が一生懸命勉強したり、いい子になるためだと分かりました。先生、本当にありがとうございます。私はこれからももっと日本語の勉強を頑張ります。もっといい子になります。もう隠れてスマホでゲームをしません。どうもありがとうございました。